また誰希望者いますか。行きましょうか。あ、じゃあセモさん、セモさん行こうか。あ、じゃあセモさん、セモさん行こうか。セモさんの後ろ誰か一人カメラ積んでない人がいて、セモさんの後ろ誰か一人カメラ積んでない人がいて、その後カメラ一台行ってください。はい、スタッフさんの後誰かカメラ一台お願いします。はい、スタッフさんの後誰かカメラ一台お願いします。あ、そうか、今日はメルバさんもミヒロさんも積んでるのか。じゃあ、あ、そうか、今日はメルバさんもミヒロさんも積んでるのか。じゃあ適当に混ざって行ってください。私が一番後ろ行きます。カメラ今日多いですよ。左レーンをお進みください。はい、ということでお待たせしました、今日はよろしくお願いします。はい、ということでお待たせしました、今日はよろしくお願いします。まもなくよろしくお願いします。1番目の出口です。よろしくお願いします。出口です。右レーンをお進みください。はい、ということでお待たせしました。右方向です。いつもの愛車は車検ですか。いつもの愛車は車検です。ということで土曜日はコンボイです。私、3週目は私の、開催週ということでよろしくお願いします。ちょっとね、いろいろバタバタしました。今日はね、イギリス、スコットランドインバネスという町からスタートします。だいぶ北の方ですね。ここはね、ウイスキー有名なとこですね。私この間連れてってもらったウイスキー専門店のオーナーさんはここまで買い付けに来るそうです。ここは停車ですか。よしですか。はい、信号です。よしですか。はい、信号です。はい、信号よしです。信号よし。はい、行きます。信号よし。いいでしょ、このルノーマグナム。ちょっとね、デザインは古いんで古くさす感じるけど、これ怪獣なんですか。そうですね、なんか怪獣のマークありましたね、今標識で。はい、そうです。ロックネスって書いてるんですよね。スコです。はい、そうです。ロックネスって書いてるんですよね。スコです。一発目のピンのとこで、皆さん止まりましょう。どっかのおっさんが浮かべてんですね。そうです、そうです。どっかのおっさんが浮かべてんですね。そうです、そうです。左です。はい、チキンさん、1万5000のハンコ。いやいや、3万円のハンコにしようよ。徳明さん、そうやね、終わる時間がね、わからんかったらちょっと難しいもんね。そう、今日はね、カメラ多いよ。ね、5台入ってるからね、カメラ。あ、あ、おっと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 おった。あそこ見える、見える。チキンさん、高いもん。高いもん。NC 私の横過ぎていきました。次出てくるの待ちましょう。NC 私の横過ぎていきました。次出てくるの待ちましょう。え、止まりますか。止まりましょう。止まりましょう。じゃあ、路上に止まる。はい、ヤモソムさん、はい、こんばんは。路上に止まります。あ、そう、路上に止まります。 AI 挟んでますけど。じゃあセボンさん、 G トラヘックゼロしましょうか。じゃあセボンさん、 G トラヘックゼロしましょうか。ここだけ。チキンさん、スラストマスターのハンコや。ああ、そうか、スラストか。
ネッシーはどこから出るかとかわからないですか？ネッシーはランダムなんで、ちょっと止まっておかないとダメですね。ネッシーはランダムなんで、あ、今出てるんちゃいます？ちょっと止まっておかないとダメですね。本当だ。あ、出た。出ました、出ました。出ました、出ました。出ました。自衛隊呼べ。出た。ほら、見える？見えるかな？ネッシー。自衛隊呼べ。沈んだ。バッチリ衝撃映像撮りました。沈んだ。はい、堪能したら出発しましょう。バッチリ衝撃映像撮りました。はい。さあスタート。うん。すいません、先にも可能を少し。了解です。了解です。そうそうそう。チキンさん、H シフトを見せます。あ、OK。次が触ってます。うん。ルートが設定されました。走行時には実際の道路標識に従ってください。あ、OK です。皆さん触ってます。ミールさん、フェリーは1番です。はい、わかりました。さあ、島渡りましたね。おー、なんか入ってきたよ。 U ターンです。ここね、かわいい。あ、これ邪魔だから追い抜こうか。あ、ちょっとカップついてる、カップついてる。で、セボンさん、2番のピン打ったところで記念撮影しましょう。あ、了解です。ここに来て僕の世界はなんか曇り空になってきちゃいました。セモさん、2番のピン打ったところで記念撮影しましょう。全然逆なんだよ。あ、僕の確率はゼロなんですけど。セモでも雨降りますよ。僕の世界はなんか曇り空になってきちゃいました。あ、うちも曇りですよ。ゼロでも雨降りますよ。ここじゃないですか。海の上を渡るような感じの、道路があるでしょう。はい、そこ一列で写真撮ります。海の上を渡るような感じ道路があるでしょう。左です。そこ一列で写真撮ります。しかも一車線車線の橋だよ。やばい。もうちょっと前行ってください。カーブ上がった先あたりで止まってください。はい。もうちょっと前行ってください。カーブ曲がってその辺から島に上がる手前ぐらいで止まってください。島に上がる手前ぐらいで止まってください。あ、後ろはちゃんと入りましたよ。大丈夫。これでいいの？これでいいの？超長い曲がってるんだよ。はい、ここで撮影隊。あ、後ろはちゃんと入りましたよ。大丈夫。チキンさん、面白い道やね。うん、面白い道やろ。はい、ここで撮影タイム。あ、そうか。みひろさん、後ろちゃんと入ってる？あー、結構あれか。見晴らしはいいんだ。デバッグ視点で撮らないと全員入らないかもしれない。全員は。そうですね。全員はゼロじゃないと難しいですね。目的地までご案内します。入居入居は入居受けちゃうよ。
大丈夫。そのままだとあの内側ショートカットしていくルートになるので、ショートカットしていくルートになるので、ピン打ちました。で、ピン打ちました。PJ か、PJ はうちのあれじゃないからね。はぁ、なんかはぁーで声が聞こえたけど、大丈夫かな。さんにリンク送ってなかったような気がする。いらっしゃいませ。今日はね、今日はねイギリスです。イギリスの、スコットランドからスタートしてます。スコットランドからスタートして、端っこの方の島に渡ってます。これからあのイングランドと、イングランドからウェールズに向けて行きます。島ね、みんなあのグランドツアーっていうアマゾンの番組知ってるかな。あれのね、一つ前の回でこの島に来てるのよ。もう海の上に橋渡してあのアメ車で渡ってきた回のやつ。もうよかったら見てみてください。林ポンセイさん、僕には本日配信のライン来てなかった。うん、すっかり忘れてた。けど通知行ったでしょ。おっと、林ポンセイさん、これは直進です。さ、休憩所から出てきた AI カード、すごい危なかった。休憩所から出てきた AI カード、すごい危なかった。いや、完全に当たってましたよ。いや、完全に当たってましたよ。大丈夫です、僕は接触なしです。クリアです。大丈夫です。トレーラーダメージいっぱい入ってません。誰かトレーラーダメージいっぱい入ってません。誰か接触なしです。あー、トレーラーに当たってるか。実はね、今日はね、こことこってここだけなんですよ。あ、そう、あれ、スバルさんって呼んでなかったかな。ちょっと箱にします。今日はね、サーブチーフとサーバー役の人がどれだったかな。
ある意味チャンスだったんだね。フレームレートが重たいから45とかまで下がってるもんね。配信上で、引っかかってなかったら問題ないです。おお、人が消えたわ、はい、今度は多分1つかな。今度1つです。1本しかないです。今度1つです。1本しかないです。クエキロウさん、ここでサボってる人が通過します。サボってる人、あ、2人じゃない、3人やん、サボってる人が。チキンさん、今ディスコで招待もらえると嬉しいですって書いてる。あー、やってなかったか。後で送ってきます。さあ、また乗船待ちやね。ここでちょっとね、グラフィックの設定見てみます。ここの乗り口でも降り口でも時間かかるからね。運行停止、反射力、集中、草の密度はこれでいいです。影のクオリティは低にしときましょうか。ウェザーはこのままでいいです。ミラー、あ、ミラーの描画距離が低にしましょう。配信上はあんま乗らないからね。え、何その幅寄せ。なんかハブ寄せされた。ごめん、スターフォンが俺今ハブ寄せしてた。ごめん、スターフォンが俺今ハブ寄せしてた。ごめん。AI じゃないと思ってた。AI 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 じゃないと思ってた。そこからマコった、ごめん。AI じゃはん。そこからマコった、ごめん。あの、はい、後から冷静に考えたらありかと思った。スコットランド。後から冷静に考えたらありかと思った。スコットランドの。怖い。ブリテン島で。そこね、右曲がるとこまっすぐ行ってもいいですよ。そこね、右曲がるとこまっすぐ行ってもいいですよ。左です。ここね、なぜかね、街の中走れになるんですよね。なんでだ。そう、海岸通りの方がいいのに。まもなく右方向です。ここ絶対街中走れのルートになるんですよ。ここ絶対街中走れのルートになるんですよ。まっすぐ行ってもいいですよ。匿名希望さん、ルノーの回転が当たった感じが日本車にしか聞こえない。うん、耳おかしくなったかな。昔のトラックって大体こんな音でしょう。フソがこんな音してなかったか。チキンさん、視点のせいで詳しくは分かりませんでした。まもなく左方向です。ザ・グレートとかこう左です。出始めのスーパーグレートこんな音じゃなかったか。ちょっとこんな軽い感じだね、フソって。昔からまあこれはロードもないけどね。右です。さあ、オーバーの街ですね。はい、みひろさんどうぞ。はい、みひろさんどうぞ。はい、ありがとうございます。はい、信号よし、信号よし。あと1000キロだから、まあ1時間ちょっとぐらいかな。荷物もね、今日はないし、ゆっくりと。途中高速道路もあるからね、ビヨーンって行くからね、意外と早く終わるかもよ。さあ、今日はルノーマグナムです。空気です。はい、インバーネスの美味しい空気を。気のせい、信号よしですから。
ランド地方の綺麗な空気をウェールズまで運びます。この橋とかもいいよね。こんなのこれ確か狭い橋じゃなかったっけ、あのすれ違いできない橋。そうです、ほら狭い橋、確かあれ信号がある橋じゃなかったかな。あ、12速まで入ってる、11速でいいの。いいでしょ、グレー、うん、もっとグレートって感じのところにするよ。気のせいです、信号よし、これで OK です。さあ、このハイランド地方、あのスコットランドの北の方をハイランド地方というらしいんだけどね、いい景色です。ここらはね、古いマップなんでね、すごくあ、ここはまだプロモーツだけど、イギリスってすごく古いゲームからそのままマップ使ってる感じなんで、すごくね、なんとかね、しょぼいんですよね、マップ自体は。でも最近ほら、光の当たり具合、加減を SCS ソフトが変更してくれたそうで、まあまあね、見られるようになったんですよね。ちょっと離されましたね。頑張りましょう。まあそこはあの交差点なんで追いつきますよ。何それ。外の人が来たらまずいんだそれ。ね、ルノーは例のほら、クリヒバーモさんのいわゆる僕らがカピタンサウンドって呼んでるやつなんで、あの YouTube からそのままリンク飛べますんでね、よかったら皆さんも使ってください。右です。あ、ダメ。いいかな。どうよ、ちょっと軽くなったでしょう、ちょっとだけグラフィックの質を落としました。ミラーに映るグラフィックを落としました。この辺はね、確か国立公園ですね。なんとか国立公園です。いいところです。イギリスのね、スローっていうのはね、ほんと要注意です。中田が道路のスロー注意は要注意です。本当に危ないですから。今日はね、リミッター入れてないんで、遅れてもね、すぐにね、復帰できると思いますね。さあ、スコットランドの田園地帯、いかがでしょう。おっと、今日は空上がってるな。
今日は本当にコンボイやってます。コンボイって、ね、意味みんな分かってます？コンボイってもう船団なんですよね。船がまとまって、あの輸送船とかがまとまって、あの海を渡っていくのをコンボイって言うんですよね。大体その飛行機も車もあの船から大体言葉来てるでしょう。あの車の動きのほらピッチロールとか、あれも船の動きですね。で航空業界は飛行機のことをシップっていうでしょう、船って呼ぶでしょう。でキャプテンね、あの機長さんのキャプテンもあれ船長さんなんですよね。チキンさん、そうやったん知らんかった。いやそうやそうやで、飛行機もそうやろ、ファーストオフィサーっていうやろ、あれ航海士や、あれ、うん、あの副操縦士さんね。ミッドシップもそうやで、ミッドシップもあれ船のエンジンをバランス取れるように真ん中に積んだからミッドシップなんだね。さあゲーム内は19時です。リアルタイムはあのメーターに出てるやつね、21時57分はリアルタイムです。今のお時間です。ゲーム内は19時。あ、FR なん？すごいやんか。FF じゃないんや。チキンさん、日没や？日没しない。まだしない、この辺りは。あ、もう沈むかな。さあ、グラスゴー来たね。グラスゴーの街やね。ここどうかな、沈まんと思うんだけどな。あ、ほうほうやるな、なかなかこう渋いのを選ぶな。ナイスです。ナイスだそうです。まもなく左方向です。さあ今日はね寄りませんけどね、この突き当たりを右に行くとグラスゴーの街ですね。グラスゴーはね世界で最初にサッカーの国際試合がね行われた場所です。世界で最初に。さあどこの国とどこの国でしょう。匿名希望さん、いや地震経験してるから大きい車が便利なもんで。そうやね、ハイトワゴンなんかと比べて後ろで足伸ばせるもんね、あの手の車はね。うちら K のハイトワゴンだからちょっとね足伸ばすのつらいな。いい線いってるね。サッカー好きならイギリスっていう国がないのはわかるかな。サッカーとかラグビーとか見てる人だったらイギリスっていう国はないのよね。さあどうでしょう、これヒント。そこ狭い上に坂きついでしょう。そこ狭い上に坂きついでしょう。あれ、前で事故してます。まもなく左方向です。左です。あ、間違えた間違えた。ここね、きついね、ここ。すごいきついね。そう、ノーランドアバター。さあ、答え合わせしましょうか。世界最初の、国
さんのさ、国際サッカーの国際試合、そうスコットランドとイングランド左車線、うん、そういうこと左車線そういうそれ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 そういうこと正解。スコットランドとイングランドです。これは国が違いますからね、厳密に言うと、うん、右レーンをお進みください。さあしばらく高速道路です。カーライブの街の横に、さあしばらく高速道路です。カーライブの街の横に本線上にスタンドがあるんで、そこでちょっと一旦休憩しましょう。OK 了解です。サービス必要な方はカーライルの街降りてください。サービス必要な方はカーライルの街降りてください。遠赤にトラックで乗り上げたら結構焦るんちゃう。ガスにもそのままでガスとして焦る。マイク入ってたごめん。マイク入ってたごめん。リアルだったら、あ、あ、民家ったことにしましょうみたいな感じじゃない。あれか。なんかあったんやね。前に急に呼んだ。結構みんな、はい、いいペースだな。左車線事故、左車線事故、命注意です。左車線事故、左車線事故、了解。了解。ワーゲンでしたね。ボロクソワーゲンでしたね。危なかったです。ダサンもすごい勢いで綺麗に避けてましたから、ダサンもすごい勢いで綺麗に避けてましたから。はい、ということで今日はね、第3週目ですので、ね、私主催のコンボイ、イギリス縦断コンボイです。スタートはね、スコットランドのハイランド地方インバネスからスタートですね。ウイスキーで有名なところです。最初にも言ったように、ナンバーにね、ウイスキーの美味しいのを飲ませてくれるお店があるんですけど、そこのね、店主がインバーネスまで買い付けに来るらしいんでね、そこで、おお、これね、トラックの会社の支店があるよみたいな話になって、はぁみたいな、ね、うん、そんな感じでしたけど。で、とある島を経由しまして南下してます。ひたすら南に行ってます。まだここはスコットランドだな。まだスコットランドです。バイク乗りたい。バイクってことは自転車ですか？バイクはね、バイスクですよ。モーターサイクルとかね、最近はモーターバイクっていうらしいけどね、向こうでも。言われたよ。もう左車線 AI 車飛ばしてます。何来た。亀が置いてあったからもう一回置いときました。亀が置いてあったからもう一回置いときました。え見えてた、あの黒い車。やられましたね、久しぶりに。コーラ、あ、そういうことか。や
られましたね。久しぶりにポーラ発動です。ここからイングランドね、ここからイングランドになります。いや本当にリモートで飛ばされた感じでガッツン行きましたよ。見とった？見とったか。ポーラの使い手うまいですから。ポーラの使い手うまいですから。林光成さん、匿名さん、そういえば僕もリアルやった。あれ林さん何乗っと、あ、林さんも FR やん。え、あれ FR ベースの4駆じゃなくてFR やったから。林光成さん、アイゼットトラック8、直進です。チキンさん、合流前に AI 所が隠れではないかも。あ、そう、合流できとったんか。トラックしか見てなかったの。修理いる人はここで降りてもらう。おっと、またみひろさんが販売されてます。匿名希望さん、まちまちの FR じゃないですか。さあ、まもなくカーライルです。修理必要な方はそこで降りてください。さあ、まもなくカーライルです。修理必要な方はそこで降りてください。そうじゃない人はもうちょっと行ったスタンドで休憩しましょう。どっちだこれ、左か左、左降りてください。降りる人は左、左降りてください。まっすぐ見たよ。その先、セブンさんのここまっすぐ行っちゃったよ。まっすぐ見たよ。その先にスタンドがあるんで、そこで止まってください。あ、いいですよ。その先にスタンドがあるんで、そこで止まってください。修理に行く人は左で降りてよかったんだね。他はまっすぐで。そうです、そうです。修理する人だけ降りてください。そうです、そうです。修理する人だけ降りてください。その先本線上にスタンドはあったはずです。その先本線上にスタンドはあったはずです。そこ、その辺です。そこ、その辺です。林さん、ごめんなさい。大丈夫、びっくりした、追突そうだった。燃料持ったんか思ったけど、持つな、結構。そうじゃないよ。あ、やばい、まっすぐ行っちゃった。まっすぐで、こう、まっすぐです。あっ、あ、先頭道迷い、先頭道迷い。まっすぐよ、あってない、あとある道迷い、先頭道迷い。了解了解。どっちでも行けますよ、これ。どっちでも行けますよ、これ。チキンさん、FRこれ止まってればいいですか。さあ、ググレカス調べてみましょう。止まってない、大丈夫。オッケーオッケー、止まってない、大丈夫。オッケーオッケー。さあ、ちょっと私タンクはそこに、ね、油入れます。止まれた。さあ、ちょっと小休止でね、行く。さあ、私ももう一回キーを行きましょう。ぶつかってない、ぶつかってないです、ぶつかってないです。まあ、すごい勢いで行った。起きた。あ、やばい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 、止まった下さん、大丈夫でした。ぶつかってない？準備できましたら出発しましょうか。まじ、すごい距離だ。じゃあ、そうそう、やばい、やばい、やばい。はーい。そう、そうやね。さあ、準備できましたら出発しましょうか。
はい。林ポンセイさん、深夜のサービスエリアとか給油所はワクワクする。そうね、さあスタートしました、さあ後半戦スタートです。だいたいね、距離的には半分ぐらいかな。さあこう、その夏至なんで完全には暗くならないとは思う。まだこの辺は、直進です。さあ行け行け、エクストリーム車線変更。あ、当たった。あ、三原さんが、ね、完全に暗くはならないんで。あ、ちょっとやばいやばい、ごめんごめん、やばい、なんか何が起きた今。止まってる。ちょっと多分ね、完全に暗くはならないんで。俺が当てられたように感じた今。ダブルさんが今何が起きた今。スターボー様が後ろから突っ込んだ。わからなかった。突っ込んでないよ。空飛ぶように止まった。ダッシュした。 AI と何がさんがぶつかってる、なんかやらかしてる。で横向いちゃった。止まってる。俺は後ろからもう横に壁にぶつかりに行った。スターボー様が映った。ああ、そうなんだ。え、でも僕はなんか左車線の真ん中走ってて、空飛ぶように止まった。そこの前は見えなかったんで、とりあえずもう横になっちゃったところで。ちょっともうこれ車がもうやばいでしょ。結構ダメージが入ったんで、ダメージ入ってるんで抜いてくださいみんなね。ちょっと横避けるわ。ケツ行くわ。ほんでピン打てないんで、ちょっとどっか空飛んで追いかけます。ちょっともうこれ車がもう結構ダメージが入ったんで、ダメージ入ってるんで抜いてくださいみんなね。止まりましょうか。ケツ行くわ。ほんでないんで、ちょっとどっか空飛んで追いかけます。わー、後ろから煽られてる。追いつきます。次のスタンドあたりでちょっと一旦止まりましょうか。最初の線に渡る手前でもね、誰かがね目の前出てきたんですよね、パンって。わー、ミキパさん大丈夫ですか。ちょっとわちゃわちゃしてます。今日ね、最初のフェリー渡る手前でもね、誰かがね目の前出てきたんですよね、パーンって。林コンセイさん、最近キーボードが交換してね、これが非常に使いにくい。ほう、使いにくい。これ調合して、その先止まったスタンドでちょっと止まりますか。やばい、やばいです。ゆっくり走行して、その先のまたスタンドでちょっと止まりますか。マンチェスターあたりでね、朝ぐらいになったらちょうどいいと思うんで、ゆっくり行きましょう。チキンさん、お空飛んでくるそうです。そうなん。マンチェスターあたりでね、朝ぐらいになったらちょうどいいと思うんで、ゆっくり行きましょう。復帰しました。最高速で行きます。ちょっと、ラグってるようですね。まあ、ネット林光星さん、誰が止まってるのかな。そうなん、帰ってきました。馬刺しが食べたい。直してきました。競馬場の横行きや。何ともならんです。
なんともならん。馬刺しを食いたかったら競馬場の横やで。直進です。帰ってきました。直進ですか。スタンド入ります。セット B 入ってます。成吉さん帰ってきたんでタッチアンドゴーで結構ですよ。はい、すいませんでした。ごめんなさい、今からもうすでに戻っております。そらちょっと考えてみて。止まらなくていいですか。そのままそのまま行ってください。スルーでどうぞ。さあ、なにわさん帰ってきたんでタッチアンドゴーで結構ですよ。後ろが返す。すいませんでした、ごめんなさい、今からもうすでに戻っております。うん、そのまま行ってください。スルーでどうぞ。チキンさんに高い。じゃあ、下さんだと思う。さっきスタンドのとこで後ろが3人入れ替わって、さあ、タッチアンドゴーで行きましょう。さあ、メルバさん、メルバさんの後ろだったな。ちょっと AI、 ちょっと今日の AI ひどいですよね。減らしましょうか。いや、数は少ないんだけど。ラボちょっと今日の AI ひどいですよね。ガツイ AI が来たとか下さん。あー違う。そうなの、コンボイでは多分初参戦だと思う。うん、メルボさんはね、あのスノーランナーの、ね、配信やってるわ最近。直進です。さあ、この辺がねランカスターの街だと思うんですよね。この右側に港があると思うんですけど。この港の先。そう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 。さあ、この辺がねランカスターの町だと思うんですよね。この右側に港があると思うんですけど。ないですか、あのその塔。この港の先、そのとこの横にある右側にあるんですよ。このアイリッシュ海じゃなくてこの中にあるんです。この港の先が機関車トーマスのソド島があります。すごい平地純正じゃないですか。トーマスないですか、あのソド島では今度と繋がって、ソド島この横にあるんです。右側にあるんですよ。このアイリッシュ海じゃなくてこの中にあるんです。また CG じゃなくて動かない人形のトーマスですと。ゲーム中に言うとね、もうちょっと南の方の町から確か橋でつながってるんですよね。若いな。ね、また CG じゃなくて動かない人形のトーマスでした。ゲーム中に言うとね、もうちょっと南の方の町から確か橋でつながってるんですよね。してるはず。うん、見てみて。ちょっとね名前が違うね。あのうちのリンクから飛んで。うん、チキンさん増量無料ですか。匿名希望さん、上赤身って熱で 50g 500円。
さあ今日は聖地巡礼ですね、機関車トーマス初動灯はこの右にあります。またボロクソワーゲンに参られましたよ。そうや、冷凍じゃない、冷蔵で送ってこないもんね。おっと、またボロクソワーゲンの名前を。ません、今日はちょっとエアひどいですね。またボロクソワーゲンに参られましたよ。なんだかおっしゃってました、ボロクソバーゲンっていう。すごい名前になりますよ。左でーす。え、言いません？ボロクソワーゲン。左レーンを進みください。その先、左方向、出口です。左方向、出口です。すごい。その先降りましょう。暗いな。まあ、これ大きいモニターで見てる人分かるかな。このルノーのね、インパネがね、ちょっと文字がバグってんのよね、これ。速度計とか、タコメーターの下の速度とか出てないでしょう。メルバさんがカメを一回限りだろうから、もう取り入れるまでもないかな、みたいな。そんな感じです。直進です。おっとメルバさんが亀を置いていきました。あ、違う、間違えた。皆さんちゃんと標識見てくださいよ。今日はコンボしてるな。ちゃんとコンボしてる。管制塔かなんかの明るい建物に見とれてました。何やったら大丈夫ですか。どうした？皆さんちゃんと標識見てくださいよ。いや、見てないですね。かなりな距離を保ってましたけど、でもなんか当たった感じの動きでしたね。完成とかなんか、あ、ラグったかもしれないね。あれ、俺がラグってんのかな。高い。どうでしょう。僕始まる前ピン高かったんですが、はい、ここが久しぶりかな。こんばんは。かなりな距離を保ってましたけど、でもなんか当たった感じの動きでしたね。そう、なんか直線を走ってガシャンってきたんで。送るようなね、送ってくるようなやつはね、やっぱりね、ちょっと落ちるからね。いや、ほんとほんと。だから、魚なんかでよく言われるのは、本当にうまいもんは、築地では食えないってね、昔から言われてる。今は豊洲か、うん。運んでくるようなもんは、美味しくないね、やっぱり。1段、2段味が落ちるの。さあ、ウェールズ入りました。ウェールズです。イングランドからウェールズに入りました。あ、間違え、まだ間違えN と M 間違えるよ。3時か、うん、いい感じで明るくなるかもね。こんな感じやね。難しい難しい難しい。
は AI 社に AI で囲まれた。なんか今日あれやな、当てられんかいやな。思いっきり当てられましたね。なんか AI の判断基準がすごい。ほら赤くなってきたでしょ。3時半、ゲーム前3時半です。パトカーでしょあれ。まだこの辺は完全に暗くならない地域。はい、パトカーです。あれなんか今日あれやな、当てられんかいやな。もう国家権力怖いわ。当てられましたよ。なんか AI の判断機能の AI ひどいですよ。おっと、誰かパトカーとぶっ飛ばしてるよ。パトカーでしょあれ。多分あの AI 車の動きが変わってますもんね。合流のところとか結構ね突っ込んできますよね。国家権力怖いわ。そうですね。いや今日の AI ひどいですよ本当に。そうですね。リバプールから西はプロモーツのエリアです。さあここはね、バニラバックから離れまして、プロモーツですね。さあリバプールから西はプロモーツのエリアです。明るくなってきて、いい感じだ、いい感じだ、計算通りだ、いいよいいよ。高速道路は夜の方がね、雰囲気出て楽しいからね。ほんでこの、ほら見えるでしょ、景色、こう景色見えるとこは明るいとこがいいよね。左にその音は見ましたか。さ、アイリッシュ海だっけ、ボーテン島と、アイルランドの間、の海です。さあ皆さん、右側にソドートは見えましたか。排水量。おっと、何これ。ここトンネル出ました。あ、トンネル出たら無理ですね。怪獣はもう来ないですか。ここはアイリッシュ海だったかな。もう怪獣は出てきません。排水量。アイリッシュ。そういうことです、そういうことです。今日はバスが広いですね。ここはアイリッシュ海だったかな。もう会場は出てきません。大丈夫ですよ。ちょっとバスひどいな。今日はバスがひどいですね。 AI 車がなんかおかしな動きしてんだよね、ここね。ごめん、当局に狙われてる。さ、その音は見えるかな。おバスがひどいんでね、かつ回してるんですよね。バスもひどい。 AI 車がなんかおかしな動きしてんだよね、ここね。一回トラフィックリセットしましょうか。狙われてる。お任せします。バスじゃないんだよね、これね。動きだよね。バスがひどいんでね、かき回してるんですよね。バスはそんなに多くない。お任せします。株じゃないんだよね、これね。大きいだよね、あいつらの。あ、ラウンドアバウトなんか。株はそんなに多くない。早く打ってよみんな。さあ、その通り忘れずに降りてくださいね。これね、ウインカー出しとったらね、止まってくれるんですよね、AI 車は。さあ、いい感じに手を上げてきました。さあ、その先忘れずに降りてくださいね。左レーンをお進みください。その先、左方向出口です。左方向出口です。何、その左方向出口です。
あ、危ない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 、この調子が。おう、やっぱ今日ちょっと回線があれだな、昼間からね、ちょっとね、回線がね、重たいのよね。 YouTube とかでもね、見てたらね、止まってたりとかね。ゴールデンタイムやからしゃあないね。今日回線があれなんですかね、昼間もね、YouTube ちょっと調子悪かったんですよね、見てるだけなのに。よし、超えた。土曜日ゴールデンタイムやからしゃあないね。さあ、ここからまたベタいきますね、ベタ。サウンドのいいところはね、低回転のね、ガラッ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 っていうところがね、すごくいいんですよね。大排気量エンジン、本当そんな音がするんですよ。さあ、いい感じでね、時間調整もせずにいい感じで夜が明けてきました。あとはこのプロモッツエリアのこうベタの道を走っていきます。もう350キロだからいい感じで終わりそうですね。今日はだいたい11時23時ぐらいに終われそうなんじゃないかな。今日のあれはだからネッシーとソドトなんで、ゴール地点をねどこにしようかなってずーっと考えてたんですよね。お、なんか乗り上げた。上向いて乗り上げた。当初はアイルランドに行こうかなって思ってたんですよね。アイスランドじゃないよ、アイルランド。そうするとね、エピソードネタ的にはいっぱいあるんだけど、道がね全然面白くないのよね。もう高速道路一本で終わりだから。ほら、北アイルランドのベルファーストとか、ほら、タイタニック号を建造したドックがあるんですよね。だからあそこほら、タイタニック記念館があるでしょう。そういうね、話とかもあるんですけど、道がね、面白くないんですよね。ここもね、まっすぐ行った方が早いんだけど、せっかくだからね、町へ行きましょう。街灯とかもレトロな感じでいいじゃん。遠回りですいません、せっかくだから街通っていきましょう。手が出てきた。港町のはずです。いい感じ、このぐらいの時間帯は。あー、ちょっと重たい、重たい。街灯とかもレトロな感じでいいじゃん。出てたらすっごい立体的な。あ、遠かったかな。手が出てきた。現地です。港町のポイントに到達しましたってありますと、ちょっと寄りたいです。寄りましょう。ヒトさん、ビューポイントお楽しみ中です。あ、どうだったかな。まあ、新しいビューポイントに到達しましたってありますと、寄りたいです。ほんな寄りましょう、寄りましょう、寄りましょう。ビューポイントお楽しみ中です。すいません、全然チェックしてませんでした。え、そんなんあったん。人の名前が名前ないナローゲージの鉄道ですか、これすごいね。この鉄道、あ、有名な駅じゃん。名前忘れて、すいません、全然チェックしてませんでした。
有名な駅らしいです。ここは考えてなかったです。全然考えてなかったです。これ。だから、ほら、ほら。じゃあビュースポットオッケーです。こっち通るよりは街中通った方がいいでしょう。うん、それだけの理由でこっちルートを選んだんですよ。さあ、ミキノさんとどうぞ。林コンセイさん、私はここに早く入れるよ。うん。じゃあビュースポットオッケーです。ありがとう。小さいエンジンはね、結構効くっていうよね。さあ、みひろさんどうぞ。ビュースポットどうぞ。さあ、みひろさんもね、録画してるんでよかったら後でみんな見てやってね。まだピッピー言われてるわ。このビュースポットは完全に見落としてました。うん、完全に見落としてました。ちょっと時間あるんで。うわ、こんな感じです。県道66号線です。うん、ちょっとね、顔が寂しかったんで、前に、はい、怖いな。あれつけてみました。足場みたいなやつ。うん、あ、そうか。ほんでね、内装内装内装、ルノーの古いやつやね、これ2つ。おー、はい、お疲れした。はい、こんな感じやね、中身。2つ前のトラックになります。うん、待ってると長いな。見てるとね、結構あっという間だ。まだピッピーだと。さあ、行こう、見に行きましょう。長かったですね。長いね。さあ、ビュースポット、ボルスマドク、ウェールさんですね。早く開けたのから右レーンをお進みください。ナローゲージ762ミリのやつだっけ。おお、それでってことか。ちょっと後で調べてみよう。みんなも調べて。全然頭になかったですこれは。これは考えてませんでした。おお、なんかこんな珍しいね。キュッって向くのは。まだピッピー言われてるよ。まだピッピー言われてます。長いね。一応港町ですね、ここは。ごめん、走ってるやん、これ。右レーンを進んでください。平洋軌道やね、平洋軌道。間違えました。新ルートで案内します。こういう感じ、右側の間もなく中州みたいなのがちょっと見えたかな、いい感じ。目の出口です。さあ、行こうよ。さあ、ピッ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 ピ
まもなくロータリーです。4番目の出口です。あった、なんか引っかかってる。あ、見事に引っかかってる見事に引っかかってましたサードブレーキかかってましたさっきの平和軌道の区間です。遅いな、もう一回カクつくのやめてもらって右レーンをお進みください。さあだいぶ離されたかな順番待ちしとったからね。まあおかげでね、いいもの見えましたね。ロータリー。さあ追いかけていきましょうか。ちょっと離されたかな。え、まあそうだな、それ。ロータリーする。これ普通にも接した方が早いよね。そうですよね、切った方が早い。一応ね、この今日はね、カンパニーボットは入れてないけどトレーラーのバッグ入れてるんで、走ってくるトレーラーが、リアルの会社のカラーリングになってますよね。これで ね、あるとないとでもね、やっぱり全然雰囲気が違うんで、ね、みんないらねえとか言うけど、やっぱ欲しいよね。 OK です。わっはっはっは、すごい音。ここはね、プロモツエリアなんで、いい感じで。皆さん、道間違えました。 OK です。僕はサービスに行きますわはい、さあ残り300キロ切りましたね。まあオールベタだけど、あとはおっとカクつく、おっと羊、羊、ヤギ、こっちだ。皆さん道間違えましたあ、ロマリーになります。はい、了解です。こういうね、街並みもね、マップモッドだけあって綺麗に作られてね、いい、まあかなりデフォルメされてますけど、いい感じで、うん、お、川綺麗、見えたかな左側。ルノーの新車です。さっき言った。あとはスカニア、スカニア。おっと、これや。おお、まあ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 。行こう、行こう、行こう。あ、やべやべやべ。あ、よかったよかった。止まった止まった。やばかった。これね、実際このゲーム上で見えるよりかなりね、実際リアルは視点が高いんで低く見えるじゃないですか、これ。お、いい感じで起きたな。 VR だとね、おー、きれいきれい。 VR だとね、すごくその実際の高さの感じが出るらしくってね、ちょっと一回見てみたいなみたいな。あ、そうそう、あのね、ラピュタ、天空の城ラピュタの最初のほら炭鉱の街あるじゃないですか。
あれね、この辺がモデルらしいんですよ。まもなく左方向。この辺にある炭鉱がモデルらしくて、炭鉱が博物館になってて見学できるそうです。今は多分コロナの関係で閉まってると思うんだけどね。おー、いいとこ来たな。綺麗なとこ来たよ。ここは道なりか、道なりだな。なんかトラックが壁の中行ってる。完全に置いてかれたな。ちょっとこの辺で外部視点は厳しいかな厳しいかな難しいな難しいですねやめときましょう。ちょっと明るくします。部屋の中明るくします。スイッチが見えない。まあまあいい感じのペースでやってきたようなあれですね。道路工事中です。羊がなんか暴れてる。ああ、そういうことかい。ゆっくりゆっくり。ファーミングシミュレーターですね、あれ。まもなく左方向です。道路工事中です。羊が邪魔してる。羊がなんか暴れてる。左です。遠いです。みんなが遠いです。ファーミングシミュレーターですね。右さんバック。さあ、お待ちやってきましたね。どこ？アベリストイス？ああ、ここだ。行き過ぎた。みひろさんバック。セーフ。まもなく。さあ、いい感じやね。綺麗な街やね。目の出口です。はい。また狭いラウンドアバウトです。また狭いラウンドアバウトです。匿名希望さん、ノーデッドエンドの例外、うん、うん、でもあれやったら、あれやん、台無しやん。交差点に見えて実はラウンドアバウト。あ、先行こう。まもなくロータリーです。あれをやっちゃダメです。目の出口です。でね、この2つ、そうですね、うん、そしてまた小さなラウンドアバウト。 そしてまた小さなラウンドアバウト。意外と距離あるな、まだ。わあ、ラウンドアバウトの連続だ。やばいっすね。ラウンドアバウトの連続だよ、これ。これひどい。これまたラウンドアバウト。こんなん、
こんなん接近したやつほんま頭おかしい。こんなん接近したやつほんま頭おかしい。そうね、そうやね、うんうん。よいしょ。着いたかな。あ、もう着く感じやね、みんな。まもなくロータリーです。3番目の出口です。なあ、もうそろそろ新ルートで案内します。さあ、いろいろ起こってるそうなんで。まだまだあります。まだまだあります。カエルさんや、あの、なにわさんの配信で前の状況を見てください。さあ、またボロクソワーゲンですね。ゴルフですね、あれ。ひどい。さあ、また海見えてきたよ。こういう時にあの、まだまだなしの。あれが出てきたな。まだまだ。いや、もうゴールですよ。あ、じゃあ僕直してから行くことは返金完全に壊れそうなんで。港は通りですね。そこに多分修理工場あったような気がしますけど。了解です。あ、じゃあその修理工場のとこ行ったね。了解です。次は合流。あ、じゃあその修理工場のとこ行ったね。次は合流。僕ちょっと修理工場行ってきます。了解です。修理工場行ってきます。あ、これもひどい。了解です。待ってる。なんかひどいなとかって。どうなってた。ねって曲がってもう一回戻るみたいな感じだね。どういうこと？もうレンチャンなのさ、ラーターパーティーやめて。これひどいな。ここか。うわ。そうだね。ラウンドアバートばっかりですね。あの真ん中のね、あのなんかポールみたいな立ってるあれがね。邪魔なんすよね。お、下さん後ろ来た。来た。来ました。さあ、もう100キロ来たよ。78キロ、77キロ。目の出口です。おっと、信号よし。はい、下さん、信号よし。羊が暴れてる。はい、下さん、信号よし。羊が暴れてる。いいとこ来たよ。見える？あ、ちょっと見えない。まもなくロータリーです。4番目の出口です。ランダーバーだって、これ港だよ。あ、行った行った行った。なんか回るの。下さん、減速、減速。下さん、減速、減速。こう、曲がれたな。
同じルノーのトラックですね。4トンやね、あれは。あ、そこか。進んで左でしょう。です。看板目の出口です。でもここ狭い。僕ね、さ。出口です。撮影スポットを探しててください。撮影スポットを探しててください。トレーラーつけたままだと港、トレーラーつけたままだとフェリーの向こう、頭だけだと、マップ外でいいとこがあります。まもなく到着です。4番目の出口です。ダメだな。さあゴールですね。あ、上に上がれそうや。フェリーのとこまで行ったら並べないよね。並べない。手前でもね。並べない。手前でもね。船の乗り口の手前のところ、踏切みたいなところがあったじゃないですか。そこにあの会社があって広い敷地があるんですよ。まあ、私の配信ではそこを映してんねんけど、後ろに真後ろに船が立つところがあって、さあ、港です。今ドロップしたところらへんやつ。ここの港まで行ったら写真多分撮れないと思います。今田島地さんがいるところ、後ろで動く船が撃って、横の展開船も逃げれる。ちょっと見に行ってみましょうか。なんか作業員が作業直してるね。わあ。そこしましょうか、ちなみにね、僕のおるとこは頭だけだと今とパッと見えるんですよね。だいぶ手前、港の反対側です。せっかくトレーラー揃えてきたから、皆さんのとこ行きましょうか。もうちょっと入れます。さあ、記念撮影です。
コンボイとしてはね、ここがゴールなんで、お休みになる方はもうお休みになってください。みひろさんは何待ち、はい、今日はお、あ、ちょっとこっからスタートね、こっからスタートしてこういう感じ で、こういう感じできました。はい、みひろさんも50センチ右かな。あれ、スターホースさんが消えた。セブンさんが消えてる。じゃあ前出して。近寄りすぎや、近寄りすぎ。ちょっと60センチやっちゃったかな。スターホースさん角度歪んでるからね、角度合わさなあかんの。一回やっぱり前に引っ張り出してバックみたいな感じ。ほら、はい。ちょっとバタバタして飲みにくかったかもしれないごめんなさいこれで入れるんですよ。